はい、おはようございます。冒頭4点お話をさせていただきたいと思います。まず、お手元にあると思いますが、本日、新型コロナウイルス感染症の影響に対応するための雇用保険法の臨時特例等に関する法律案の要項について、労働政策審議会に諮問することにしております。法案の概要でありますが、まず休業中の労働者への対応ということで、雇用保険法の雇用安定事業として、休業中であるが、賃金、まさに休業手当を受けられない中小企業の労働者に対して、新型コロナウイルス感染症対応休業支援金という制度を設け、支給する事業を実施できる、支給をする事業を実施できるようにするものであります。2点目としては、失業中の方に対して雇用保険の基本手当の給付日数を延長できるようにすること。3点目として、こうした対応や雇用調整助成金の拡充等の一方で、雇用保険制度の安定的な財政運営を図るため、一般会計からの繰り入れや積立金からの借り入れ、これはいわゆる失業給付のための積立金からの借り入れができることを盛り込んでおります。なお、これらの関連予算は第2次補正予算案に盛り込む予定となっております。なお、合わせて2次補正予算案では、雇用調整助成金の拡充を盛り込むことで最終調整をしております。具体的には、上限額を日額1万5000円、月額では33万円に引き上げること、解雇等せずに雇用を維持している中小企業の助成率、これはすべからく10分の10に引き上げることなどを実施し、また4月に訴求をし、6月末までの期限を9月末までにする適用期限を延長することにしております。また、新型コロナウイルス感染症対応休業支援金についても、月額、先ほど申し上げた個人に支払う支給金になりますが、月額33万円という上限額の水準や、実施時期は雇用調整助成金の拡充と同様に考えていることであります。法律案について、労働政策審議会においてご議論をいただき、その上で、国会において予算案とともに法案の速やかな成立を期し、速やかな執行を図っていきたいというふうに考えております。また、2点目でありますが、本日、派遣労働者の雇用の維持に関して、私から派遣事業者団体および経済団体に対して要請を行うことにしております。今後、労働者派遣契約や労働契約の更新の時期を迎える方が多くなると考えられることから、派遣事業団体に対して、本日新たな拡充策を公表した雇用調整助成金を活用するなどにより、安易な野党助言を行わず、派遣労働者の雇用の維持を図っていただくこと、また派遣先である経済団体に対しても可能な限り労働者派遣契約を更新していただくことについてお願いをするものであります。また、個別の派遣会社についても、都道府県の労働局を通じて、直接、あるいは電話等において、強く働きかけをしていきたいと考えております。今後とも雇用をしっかり守っていくとの立場に立って、制度の充実を図るとともに、こうした施策の取り組みをさらに浸透させて、労働者の雇用の維持につなげていけるように、全力で協力をしていきたいと思います。あと、お手元に調整中の案をお配りをさせていただいているところであります。3点目でありますが、小学校休業等対応助成金、支援金、これは2つの制度があります。お手元の資料にありますけれども、この両制度についてでありますけれども、今般の新型コロナウイルス感染症にかかる小学校等の臨時休業等により仕事を休まざるを得なくなった保護者の皆さんを支援するための制度であります。先ほど申し上げた雇用調整助成金の上限額の引き上げ等に合わせまして、この本助成金、支援金についても、助成金については日額条件を1万5000円に引き上げること、また支援金についても支給日額を7500円に引き上げることを予定をしております。本助成金支援金の適用対象となる期限も当初6月まででありましたが、9月までに延長し、上限額等の引き上げについては4月に訴求をして適用することにしております。最後でありますけれども、昨日緊急事態宣言が解除されることになりましたが、
引き続き感染拡大防止策をしっかり講じていただきたいというふうに思っております。しかし、そういった中で、これから気温が高くなる季節を迎えます。例えば、一昨年、平成30年には熱中症で9万5000人を超える方が救急搬送され、残念ながら1500人を超える亡くなった方も生じたところであります。感染拡大防止策を講じながら、この時期は熱中症に対する予防もしっかりと取っていかなければなりません。このため、厚生労働省では環境省と連携して、お手元の資料ありますけれども、令和2年度の熱中症予防行動の履点についてまとめました。本日、都道府県等へ周知をいたしました。概要を少し申し上げますと、エアコン等による適切な温度調節やこまめな水分補給など、従来からの基本的な対策の徹底に加え、特にマスク着用時には体への負担がかかるため、屋外で人と十分な距離を確保できる場合にはマスクを外すこと、マスクを着用する場合には負荷のかかる作業や運動を避け、周囲の人と十分距離を取った上で適宜マスクを外して休憩を取ることなどをお示しをしております。また、熱中症にかかりやすい高齢者、子ども、障害者の方々に対しても、3密を避けつつ、周囲の方からもこうした熱中症予防についての積極的なお声掛けをお願いをしたいと思います。環境省と連携して積極的な呼びかけ広報に努めていきたいと思っております。私の方からは以上です。